はい、どうも皆さんこんにちは、ツンツンです。今日なんですけれども、ラッシュデュエルのデッキ紹介やっていきたいと思います。で、今日ですね、紹介するのはセブンスロードアクセルっていう風なスキルを使ったですね、セブンスロードマジシャンのデッキになります。で、このセブンスロードアクセルっていうのはですね、モンスターが攻撃力1400以上のモンスターが魔法使い族しか入れれないんですよ。ただその代わりかなり強力で、表側表示の、攻撃力1600のモンスター1体選んで、ターン終了まで攻撃力800アップするんですよね。これがめちゃくちゃ強くて、単純に打点の追加になる。で、今だと25打点っていうのが結構ドラギアスだったりヤメルーラだったりだとか、まあ多いんですけれども、主流なんですけれども、そこをしっかり超えていける。例えばですけれども、このセブンスロードウィッチ800アップした2400なんですが、セブンスロードマジシャンを手札から特殊召喚することによって400上がるので2800になります。で、こいつ、アクセルワンダースプラってやつなんですけど、こいつデッキから1個ポロンってあのカードとして200アップして2600になります。強いですね、みたいな感じで、上の打点を超えていくことが、この1600の魔法使い族っていうのはできるようになります。一応、トルネもですね、表示形式変えることができるので、まあまあ、有能っていう感じですね。24の攻撃力？攻守変更できるカードって感じ。で、しかも、4ターン目以降にですね、手札1枚戻して、セブンスロードマジシャンっていうのを手札に加えることができるので、それが非常に強いっていう風な感じになっております。で、まあ、構築バランス的には、ここのなんか、魔法カードの部分がちょっと悩んだんですけれども、大会の結果とか見てると、割とリカバリーフォースが入っているやつが多いかなと思って、で、貫通も全然強いんだけど、まあ、トルネが正直表示形式変更して、横に並べた、その下級の、表示形式、攻撃表示とかにして、ダメージ出してくれるから、まあ、別にいらないかなと思って、それよりも、リカバリーホースで、リソースを回復するっていうところを今回は意識してます。じゃあ、実際にですね、ちょっとリプレイ解説やっていきたいと思います。で、まあ、結果見る感じ、僕が、昨日、おとついか3日前か、まあ、ちょっとこの動画がいつ出るかわかんないんだけど、まあ、ラッシュの動画をですね、出したグッドスタッフのデッキ出したんですよ。セブンスロードマジシャンとドラギアスと、みたいなのが入ってるみたいな。まあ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 。いろいろ詰め合わせデッキですね。あれと、このセブンスロードマジシャンのデッキと、ドラギアスのデッキ、ドラゴンレズナンス、なんか忘れたけど、まあそういう風なドラゴン族デッキっていう、この3つが結構大会の結果見る感じ、勝ってるかなと思います。で、このデッキのいいところは、まあ、セブンスロードマジシャンにアクセスできるんだけど、ヤメルーラ貫通できるんだよね。あいつがセブンスロードウィッチ経由だと、結局セブンスロードマジシャン出させちゃうん で、あとはまあミスティックディーラーとかのドロソだったりだとかもあるしっていう。で、簡単にこうやって高打点立てるので、2500っていうモンスターを突破する上では非常に強いって感じ。だからまあトラップカードの攻撃反応のさ、なんか攻撃力下げるやつあるじゃん。あれとかをちょいちょい入れてきて、ここの26打点の部分を反射するみたいなとかっていうのが多分トレンドになりつつあるのかなとは思います。ただこのセブンスロードマジシャンのデッキはそのトラップカードっていうのがあんまり相性良くなくて、これね、見ていただいたら分かるんですけど、自分のターンは打点高いんだけど相手ターンは打点低いんですよ。21とか16とかでしょ。だから結局ここで反射ダメージ与えようとして、その攻撃力下げたところで、この3100じゃん相手が。じゃあ10枚相手の墓地にあんのかっていうとないし、種族の同じやつとかが。だから、まあまあ、トラップを置くよりも手数で、解決していくっていうのが、まあいいかなと思います。で、さっき言った貫通いらないんじゃないかっていうところなんですけど、これトルネがですね、こうやって攻撃表示に変えれるんですよ。だから、まあまあって思ってます。で、これ打点上げるついでに、このターン4以降だったら手札1枚戻して、セブンスロードマジシャンに変えることできます。別にこれ変える必要はそんななかったかなと思ったんだけど、まあ、ちょっと動画的に紹介したくて。で、まあセブンスロードマジシャン出していく。で、セブンスロードマジシャン効果使って打点上げていって、まあ一応この打点にしておけば、トラップカードも効かないみたいな感じかな。攻撃反応の。
ていうところはまあ引くメリットとしてはある。で相手がこうやって、モンスター展開してきて、盤面全処理されます。全然これあります、あるんだけど、相手のライフ見てください、17でしょ。こういうのが大事で、ミスティックディーラーで1枚切って、リカバリーフォースで引きたいカード、セブンスロードマジシャンとミスティックディーラーだけを戻して、セブンスロード引いていく。で、ウィッチ出してアクセル使って、攻撃力上げてからのセブンスロードマジシャンで効果で、あとは殴ってジージーって感じだね。こういう風にですね、相手の盤面を踏み越えていきます。まあセブンスロードマジシャンのデッキの方がどうなんだろう、安さで言うとどうなんかな、トルネがちょっと集めるの大変か。一応ね、セブンスロードマジシャンは別に最悪2枚でも大丈夫、一応スキルで取ってこれるからっていう感じかなと思っております。あとはこいつがね、レベルアップ報酬の他にドロップ報酬なんですよ。だからドロップだから、まあ取りに行って足りてない部分こいつにしてもいいかなと思ってます。で、相手はまあグッドスタッフですね、ドラギアス入っててみたいな感じなんだけど、じゃあこのドラギアスの25打点っていうのが一つまあキーになってくるんだけれども、ここをしっかり超えていくことができるっていうのがこのデッキのいいところ。これでですね、クリボットリリースしてアクセルワンダースプラ出して、こいつの打点上げるんですよ、24まで。で、一応ここ打点下げてから、まあ念のためね。で、デッキからカード1枚ポロンと落とすことで26打点まで上げていきます。で、これが後ろ攻撃反応でした。で、ここ殴っていって、で、最悪14なんで、守備が、下級は。だから1号のダークソーサラーで殴ったら、まあここは 100% 今のカードプールだったら超えれる。っていう感じ。やば、めちゃくちゃ深夜に撮ってるからすげえ眠い。ごめん。で、ウィッチ出して、先にスキル使ってから、ウィッチ効果で1枚切って、セブンスロードマジシャン出して、で、ステラ効果で、こうやってね、セブンスロードマジシャンの打点上げることもできる。自らを上げるだけじゃなくて大丈夫って感じ。横を上げたりとかもできます。それは強いよね。で、ここで罠を2枚打たれるんですが、全然貫通して GG って感じ。というわけで、こんな感じでですね、セブンスロードデッキ、セブンスロードマジシャンデッキって言ったらいいのかな、これなんて言ったらいいんだろう、セブンスロードデッキって言ったらいいのかな、純正の、スキルを使ったセブンスロードデッキはこんな感じって感じ。で、まあ、カード足りてない人とかっていうのが全然いると思うんだけど、別に UR のカードって、例えばクリボットとか足りてなかったら別に1枚少なくても全然いい。まあ正直ラッシュはまだなんだろう、その、ガチガチの脅威環境とかっていうわけでもないし、まあランクやって、まあとりあえず今はみんなが遊ぶフェーズだと思うから、もうそんな完璧なデッキ作ろうとするよりも、もう足りないカードは足りないでいいと思うよ。っていう感じです。無課金の人とかでもキングとかなっとるし、まあ今は楽しんでもらうのがいいんじゃないかなというふうには思っております。そんな感じです。では、今回動画以上になります。参考になったらぜひ高評価チャンネル登録もよろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。ご覧いただきましてありがとうございました。